バイオリンはじめチャンネルへようこそ。かな先生です。今回のクラシック名曲シリーズ、バイオリンのあの名曲、タイスの瞑想曲をお届けいたします。タイスの瞑想曲の作曲者マスネは、1842年から1912年に生きたフランスの作曲家です。日本で言えば江戸時代末期から明治時代。彼は作曲家として活動していましたが、人生の中で残した総楽曲数は40曲程度。35年の生涯で900曲以上の曲を残したモーツァルトと比べると少ないように感じます。しかし彼はマノンやベルテルなど至高のオペラ作品を残しており、その中でもダントツ人気なのはこのタイスの瞑想曲を含んだオペラタイス。このタイスの瞑想曲は独立した単体の独奏曲ではなく、マスネが作曲したオペラタイスの間奏曲として使われているバイオリン1本とオーケストラのための曲です。オペラタイスはビザンチン帝国統治下のエジプトを舞台にした修行僧アタナエルと高級娼婦タイスのラブストーリー。ラブストーリーといっても決してロマンチックなだけではなく、愛することの意味、人間の欲望の真理を問う非常に哲学的な作品となっています。その中でアタナエルがタイスに彼女自身の生き方や人生の在り方を諭し、その言葉によってタイス自身が自らの人生を振り返り、後悔する、悔いるという感情が大きく揺れ動くシーンでこの曲は使われています。実際のオペラシーンのリンクを概要欄に貼っていますので、興味のある方はぜひ見てみてください。オリジナル楽曲はバイオリン1本とオーケストラのこの曲を、今回はピアニストの岡崎花江さんをゲストにお迎えし、まなみ先生と3人でお届けしたいと思います。大人気演奏者の裏側トークは長野県元気づくりチャンネル、ワンストリングカルテットジャパン YouTube チャンネルと、バイオリンはじめチャンネルの Instagram にて公開中ですので、ぜひ遊びに来てください。概要欄に貼ってあります。それではタイスの瞑想曲です。どうぞ。
you